皆さんこんにちは。今日の知っとくは日本で最も多い地名のお話です。日本には実に様々な地名があります。では日本で一番多い地名は何なのでしょうか。国土交通省国土地理院の調べによると、日本国内で最も多い地名は中村です。中村は全国に698箇所もあるといいます。それに次いで多い地名は新田または新田で、全国に670箇所、そして3位が原で569箇所です。なぜ中村がこんなにも多いのかというと、昔農村が作られた時には、その農村の中心部を表すために、中心部に中村という地名をつけたからです。つまり、一つの農村には必ず一つ中村という地名があり、このため中村という地名が一番多いということです。2位の新田、新田も同じような由来です。つまり、開墾されて新田が開発された時に、その一帯を指して新田、新田という地名が付けられたということのようです。地名には必ず由来があるようなので、自分の住んでいる地名を調べてみるのも面白いかもしれませんね。